システムコントロール正常。全エンジン起動完了。出発。ハイペリオン主砲ムーンライトスローンは今チャージ中なので、も大丈夫。ひとまず普通の艦砲で戦おう。ハイペリオン主砲ムーンライトスローンチャージ完了。反動力に気をつけてね。
ケビンはこの先にいます。どうやら君たちは確かに相応の資格を持っているようだ。終焉の権力、世界のあらゆる輪廻は君たちの前にある。ケビン、これは君たちが手にした機械だ。合流しないと。これは地球の歴史の結晶。君たちが向き合うのは進化してきた生命の歴史だ。心配しないで、すぐに終わるから。ここが私のコードグラウンド。もう少し付き合ってあげる。合流できる。来たよ、メイ先輩。ええ、私に任せて、キアナちゃん。ちょうどいいわね。ライコー、ここに現れなさい。息を止めなさい。任せて、メイ先輩。ブローニャのところに行こう。どう？協力した方がいい？ブローニャをサポートしてくれるというなら反対しませんが。文明が崩壊を作り、崩壊が文明を滅ぼす。兵は機能なり、失礼。
次はブローニャの得意分野のようです。みんなが期待する美人好きだらけ。アサルト火力維持。あらゆる命はカゴの中の鳥。新たな起源が訪れる。これが全ての起源であり、全ての破滅でもある。任務を。ふっ、計算通りです。コアポレーションも。地球の終わらない歴史を終焉は一つずつ記録する。子供時代は必ず終わる。残された道は数少ない。指示を受信しました。文明が崩壊を作り、崩壊が文明を滅ぼす。位置につきづらい。ありがとう。心配しないで、すぐに終わるから。いいだろう。君たちはゴーマの試練をクリアした。この力、彼はついに来い、僕が背負う全て。崩壊獣。うん、これは選択も存亡も関係なく、今万人の理想が大いなる願いとなる。来るがいい。これが救世の命。梵天百獣、この身に加え、ゴーマが深淵に至り救世が剣に行く。これが人類の気概だ。成婚の終点、終焉を乗り越えた文明の剣。こいつに勝てなければ君たちは火種という夢を背負えない。今回僕は自分の命を銃口に押し込める。君たちが全てを超えられるように。エネルギー解放。そんなもので空の律者を守る。
しないよ。予想よりもずっと硬いだけだよ。このままだとむしろこちらが追い詰められてしまいます。こうなったら断りの律者の力を使って十分な数のムーンライトスローンを作るしか。ドローニャちゃん、ここは任せて。はい、呼びエネルギー。ここはシークレットキーのもう一つの使い方を見せるね。ありがとう、アイ。委員長？ええ、みんながあなたたちの力になる。
だけじゃないわよ。隙だらけに甘いや天命もコラボレーションモデルベスト管理メイエントロフィーを反応禁止一掃します。カリなくてのお前の敵ももちろん世界で自分の運命のために必死に戦ってる人たちもそれだけじゃないよ。これは地球、ひいては無数の平行世界の中で、あらゆる普通の人たちがそのできる範囲で出せるエネルギー、そう、大多数の人にとってそれは微々たるものでしかないけど、その力を一箇所に集める方法、例えば私のコアシークレットキーがあれば匹敵することなんてできないほどの強い力になるから、みんな頑張って。これが最後の戦いだよ。手を出し来なさい。重圧を断ち切る。コンタクト位置につきました。弱点をデフォルトモジュール起動。ケビン、君の勝ちだ。つまりこれで終わりなの？ああ、これで終わりだ。聖魂計画の残りも君に支配され、君は本物の地球の神になる。それに関してはあまり興味ないや。しかしそれは全人類が終焉を超えるために必要な最初の一歩だ。はいはい、神の話はそこまでにして、その逆で人として手合わせしてみない？それもまた面白い。私たちはカスラナ同士だからね。キアナ、僕たちは互いのことをよく知らない。だがもし機会があったら、きっと君と僕はいい友人になれると思う。何を言ってるの？今の私たちだってある意味友達でしょ。それなら野球のコツを君に教えた方がいいだろうか？いいの？あんたが私に勝てるとは限らないよ。来い。
そろそろ最後の切り札を出す番だ。望むところだよ。ここまでかな。ああ、ここまでだ。マユに見届けられながら、君は完全な終焉の権能を手に入れる。それでいい。じゃあ、あんたは？僕はそろそろ行かないと。彼らのいる場所へ。残念だと思う必要はない。これは僕の願いだ。今なら胸を張って彼らに言える。みんな待たせたなと。